はい、福岡市の慢性腰痛専門整体院復科副院長の松尾直樹です。本日もですね、動画をご覧いただき本当にありがとうございます。それでは今日もですね、腰痛を治すためのヒントアイデア、腰痛で悩んでらっしゃるあんたにお届けできればと思います。はい、昨日ですね、天気の子っていうのをお仕事終わりに見てきました。はい、まあ、新海誠さんっていう監督の方がやってらっしゃってて、まあ、前回で言うと君の名はっていう皆さんご存知だと思うんですけど、まあ、それを作った方ですね。で、僕個人的にはですね、琴の葉の庭っていう2013年ぐらいかなの短編映画、1時間もないぐらいの映画がですね、まあ、新海さんが作ったのがあったんですけど、まあ、それが初めて僕が、まあ、出会った作品というか、大げさですけどね。はい、でそれでちょっと好きになって、でそこから君の名は出てきて、天気の子ってあったんですけども、まあ、天気の子を見てみて、まあ、君の名はが好きな人にもですね、ちょっと嬉しいこう計らいというかっていうのが 作品中に描かれてたりとかしたので、まあ、興味がある方はぜひ見てみてください。はい、ってことで本題に入っていこうと思うんですけども、今日はですね、ここ見てください。腰の真ん中、あるいはですね、片方の骨盤の上、はい、この左バージョンもありますよ、もちろん、とお尻の奥、はい、このいずれかがですね、痛い方はぜひ見ていただければと思います。で、まあ、この間はですね、座骨神経痛のお話をしてるんですけども、まあ、前回っていうのは、梨状筋ですね、梨状筋が原因で症状が出る人のストレッチ方法をお伝えしました。で、今日はこういったところが痛い人のですね、ストレッチ方法だったりとかをお伝えできればと思うんですけども、この症状、じゃあどこが起こしているのかっていうと、まあ、ここに書いてますけど、中殿筋って言われる筋肉が原因のことがですね、非常に高いです。はい、で中殿筋ってじゃあどこにあるのかっていうとですね、こちら見ていただければと思うんですけど、青く光ってますよね。はい、まあ、骨盤ですね、骨盤のとこからちょっと青く消えちゃった。はい、この太ももの外側まで走ってる太い、結構大きい筋肉ですね。はい、まあ、この筋肉っていうのは日頃ですね、皆さんが歩いたりとかするときに、まあ、体がですね、こう斜めになりながら歩かなくていいように、まあ、体をまっすぐできるようにですね、こう支えてくれてる筋肉なんですけど、まあ、この筋肉が過度に働きすぎる、例えばですけど砂利道だったりとか、こう補正されてないようなこう道路とかをですね、たくさん歩いてたりとかすると、この中殿筋っていうのは余計働かないといけなくなりますし、あるいはですね、ずっとこう、なんだろう、右だったら右だけを軸足にしてよく立ってる、例えば野球選手だったら右利きの人だったんですね、打つ時にこう右側に体重がグッて乗っちゃうじゃないですか、っていうのを反復してしまったりとか、まあ、女性は少ないんですけど、男性だったらスマホ、あるいはですね、財布ですね、財布をポケットに入れたままずっと座ってしまってると、この中殿筋って言われるところにトリガーポイントって言われるですね、まあ、痛みに敏感なポイントっていうのができてしまいます。で、それができてしまうと、こういったところに痛みを出すよっていうのがですね、体の特徴としてありますので、逆に言えばこのトリガーポイントっていうのをしっかりとですね、もう消してあげれば、こういった症状っていうのはなくなってきますので、ぜひですね、今から一緒に、このトリガーポイントを消すこと、中殿筋の、ケアっていうのをお伝えできればと思います。で、用意していただきたいのがですね、こちらですね、テニスボールがありますので、こちらをちょっと用意していただければと思います。はい、100均とかでも売ってあるので、で、そしたらやり方をお伝えしていくんですけど、よいしょ、まずですね、ベッドの方に行っていただければと思うんですが、あなたが右側ですね、右側が痛いのであれば右、左側が痛い方は左で、さっきのちょうど真ん中が痛い方はどっちが原因になってるかちょっとわからないので、どっちもちょっとやってみてください。はい、で、まあ、右側の方はですね、まず右側を下にしてですね、こういうふうに寝てほしいです。はい、寝てほしいです。で、これを使ってやっていくんですけど、その前に動きとしてちょっと覚えてほしいことがあります。この状態で足をですね、こういうふうに開きます。こういうふうに開くので、これができるような状態にしてあげてください。はい、で、そしたらですね、これを実際に、まあ、中殿筋のトリガーポイントにですね、当てていくんですけど、じゃあどの辺にね、当てていくのかっていうと、はい、こちら見ていただければと思うんですけど、まあ、さっき言ったように、こういうふうに扇形でですね、太もものここの部分に向かって、扇形にこういうふうに走ってます。で、硬くなりやすいのが、こういったところ、骨盤のこの縁っていうのかな、はい。この辺がトリガーポイントができやすいっていうふうに言われてますので、
まあ、3箇所ぐらいですね、3箇所ぐらいを目安にこのボールっていうのを置いていきます。はい、で僕たちで言うとこの後ろありますよね、ポコッとした骨、ここのちょっとですね、外斜め下ぐらい、斜め下、この外側の斜め下からこの縁の部分ですねにボールを置いていきます。はい、そしたらですね、まずちょうどここからちょっと斜め下のこの部分ですね、この部分にまず1回ですね、当ててもらって、で横にこういう風に寝てください。で横に寝ていただいてですね、さっきみたいに足をこういう風に開いていきます。で開いていくとですね、開いた時にテニスボールに対してお尻がぐーっとこう押し付けられるような感じですね。はい、テニスボールがお尻にぐーっと押し潰されるようになると思うんですけど、その時に痛気持ちいいなっていう範囲があると思います。僕だったらこの範囲ですね。はい、そこを感じれたら戻して、また同じとこまでぐーっと伸ばし開きます。で戻してぐーっと、はい、これをですね、まあ、30回ぐらいゆっくりしてあげてください。ゆっくりしてあげます。はい、で30回ぐらいしたらですね、一度このままずっと耐えててください。開いたまんまですね、はい、痛気持ちになるところを開いたまんまで休憩しておきます。はい、いいでしょうか。でこれが終わったら次は場所を変えるだけです。はい、おっと、まあ、今ですね、見えるかな、この辺をやったと思うので、次はこの辺りですね、ちょうど骨盤の、はい、今この辺をやったので、次骨盤のこの辺りですね、まあ、こうあったらちょうど真ん中ぐらいですね、真ん中ぐらいのところにまたちょうどですね、このボールっていうのを当てていただいて、この状態でさっきと全く一緒です。開いていきます。で、あ、ここら辺で結構痛いなというか痛気持ちいいなっていうのが見つかったら、そこでまた戻して、はい、これの30回まずやってあげてください。で終わったらさっき開いたところですね、開いたところでうーって体重をかけておきます。もしこれがきつい人はですね、ここに枕とか挟んでもらってもいいかなと思いますので、はい、っていうのをですね、3箇所ですね、3箇所でしょ、1箇所、2箇所、3箇所、まあ、3つ、こことこことそのもう1個前ですね、3箇所していただくと、さっきですね、お伝えした部分っていうのが、トリガーポイントがですね、消されて症状が緩和するっていうのがあるので、まず今のやつをやってあげてください。で3箇所終わったらですね、最後仕上げにストレッチをかけていきます。ストレッチですね、はい、まあ、右が今やってたので右をやっていくんですけど、まずですね、両手を広げます。両手を広げて右足をですね、こういう風に曲げてください。で曲げてあげたら左手ですね、右の人は左手で体を真横に倒していきます。はい、でこの時に注意してほしいのはですね、倒した時に体がですね、こうやってついていかないように気をつけてください。顔はまっすぐですね、顔はまずまっすぐのまま骨盤をこうやって倒していきます。はい、でこの状態が作れたら最後顔をですね、今真上だと思うんですけど、右手側を向いてあげてください。右手側ですね、はい、こうするとさっきのところが伸ばされてくるっていうのがありますので、この状態で深呼吸をしながら30秒ストレッチをかけていきます。はい、もう一回言いますね。右の人は両手を広げてこれくらい曲げてもらいます。で、ここから横に倒していきながら顔を反対を向くですね、向く、この状態で30秒ストレッチをかけていただきます。はい、 OK でしょうか。で、それを実際やってみて、今あなたのですね、座骨神経痛っていうのが、まあ、楽になるってことであれば、この中臀筋っていうのが原因で症状が出てきてますので、ぜひですね、今のケアっていうのを続けていただければと思います。はい。そしたらですね、今日はこれで終わるんですけども、明日はですね、お尻だったりとか、お尻の外側、で、太ももの裏だったり、太ももの外側、そして、すねの方だったりとかですね、そういったところが痛い方の原因のストレッチだったりとかお伝えできればと思いますので、ぜひですね、この辺に私のカーマークがあると思いますので、今チャンネル登録していただいてまた見てください。あるいはですね、慢性腰痛を治すための本こちらありますので、興味がある方はダウンロードしてみてみてください。はい、そしたら今日はこれで終わります。本日もですね、動画をご覧いただき、本当に
ありがとうございました。